うございます。琥珀のおやつは久々のパン。一つ落ちたね。ふくももファミリーはみんなで仲良くお食事中。ムムとリリの背中はでかい。ショコラはゴロゴロしながら猫じゃらしで遊び中。今日は省エネモードなんだね。のんびりしながら楽しんでね。ネギはケージの上でおやつタイム。誰にも邪魔されないからいいね。そしてケージの中ではミヤがおやつタイム。ネヒも猫じゃらしで遊ぼうか。